はい、今日は30品目バランス弁当というのを食べていきたいと思います。まあ、これはね、確か大宮駅で、買いました。ということですね。これはで製造者は株式会社日本橋大増っつうところですかね。そういうお弁当だそうです。でこれは大宮駅のその駅弁屋っていうところで買ったんですけども、で早速食べていきましょう。こんな感じですかね。開け口がちょっといまいちよく、あ、こうか、こういう感じですね。なんかなかなかこう贅沢って感じですよね。本当に見栄えが、なかなかね、ここのところがね、見えますかね、これね、こういうふうにいろいろ書いてあるんですよね。30品目が、まあ、食材の名前がいっぱい入ってるんですよね。これすごいですね、でもね。だから食べながらこう、今何食べてんかなっていうのはなんとなく想像はできますよね。まあ僕は割り箸はついてましたけどね、家なんでね、味噌汁と、そして自分家の前箸で食べていきたいと思います。じゃあまずこれね、レンコンからいただきます。結構でも豪華ですよね。これは切り干し大根ですか。さっぱりあえって書いてありますね。こちらに今食べている、これひじきの梅ご飯ってやつですね。今食べたのはかぼちゃのサラダになりますね。鶏肉の和風マスタード揚げ焼きですね。こういっぱい野菜おかずがあるとね、やっぱり嬉しいですね。まあほんとぶっちゃけご飯はね、まああんまりご飯っての炭水化物なんでね、まあいろいろほら血糖値スパイクとかって最近年のせいかね、非常にそういう糖尿病関連がねちょっと気になる年齢になりましたんでね、ちょっとねご飯は一応最後に食べるようにちょっと心がけてるんですね。まあ昔ね、子供時代はね、親から言われたことっていうのはこうまんべんなく交互に食べなさいよって言われたんだけど、今の時代っていうのはまあね、なんか、血糖値スパイクが起きやすいんで、野菜から食べて、それから炭水タンパク質食べて、あ、その前にあれか、野菜、味噌汁、それからタンパク質、それから理想を言えばヨーグルトそこに入れて、これから最後に炭水化物、まあヨーグルトはねなったっていいんだけど、まあ一応それが一番理想みたいですね。30品目バランス弁当ということで、30品目の食材が入ったお弁当ですと、2分の1、2分の野菜が取れるということですね。まあ肉だけとかね、まあそれはそれでね、肉中心の弁当っていうのもあるんでいいんだけど、まあ
そうですね。まあそれはそれで確かに美味しいですけどね。ただまあちょっとここのとこ健康にね、この間検診で引っかかって以来ね、だいぶ健康にこう意識が傾きましたね。まあ前から健康に意識が傾いてたんだけど、特に傾きましたね。はい、ごちそうさまでした。まあこんだけいっぱい入ってると、気分的にいいですよね。ということで、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価いただけますと嬉しいです。ではおしまいです。